旅に出よう旅に出よう曇った空晴れるさ始めよう始めようやった今日は尾形尾形今回実は最後の旅ということで、はい、まあ、僕らの集大成を舞台で、まあ、ステージの上でお芝居をやってなんかストーリーを描きたいなというか。尾形ラスト旅やってきたのは北海道。来ました来ましたねこれやばいよ。自動販売機でジンギスカンを購入なんかグテンションなんだこれ地元の方の家で焼かせてもらうことになりましたすごいすみませんありがとうございますありがとうございます結局は美味しいもん食べさせてくれるんじゃないですか仕込んでます近いんだよそれが自販機で買ったジンギスカン焼きましょう。あーでかい。わあ、わあ、すげえ滑ってた。もたれかかせるみたいな。袋ごと行っちゃってか。袋ごと行っちゃってか。袋ごと行っちゃって。わあ、マジか。タレ味ついてる。味がね。わあ、めっちゃいい匂いする。めっちゃいい匂い。やっぱ。うわ。うわやばあ。いや。このいい、ね、この香りのディフューザー欲しいな。いや、それはちょっとしんどいぜ。カーテンについてたらやだわ。この匂い。いやマジで好きな匂いっすわ。いやいい匂いだよねこのタレ本当に。あもうこっちはもうジンギスカン来てる気がする。ギスカンしてる。うん。ギスカンっていうの。ギスカン。失礼だろギスカン。ジンありきだから。すいませんちょ。ハサミ切ってもらっていいですか。後ろ隣の子供がうるさくてハサミなんて自分2ついけるでしょ二刀流でそんなもんはちょっとうるさくていいねいいねガキは喋らせとけばいいから10個離れてるから何も言えないんだよこれどうですか来てますよねもう焼き加減的にはかなり来てますよかなり来てる一旦いただくハンバーグはなんか中で焼いていただけるそうですえいいんですかマジかキッチンで焼いてくださるんですかえハンバーグマジかすいませんもう大丈夫だいやマジかいや行こう行こう行こういいですか行こう行こう食べようわー最高ですじゃあいただきましょうかよいしょいただきますあこちらこちらもいます直樹くん来ましたもんねさっきうわジンギスカンやあ関西人関西人降りてきたうまい、 いやめっちゃうまいそりゃうまいでしょうよそうじゃきました来ましたこれ全部使う気だなフルコンボフルコンボでいくなこれ今日お疲れ様でした今日終わってないから今日終わってないからマジでガチうまですなんか早くも笑うの笑うこれまだ違うもうだって準備してたもん顔が準備してましたね今全部が嘘に見えてきてね嘘つき俳優どうですかめちゃくちゃうまいマジでめちゃくちゃうまいマジでえあやっぱりおっきた待ってくださいオリオンビールなんで一番遠いとこのビールですか美味しいけどビール飲んで北のジンギスカン食べますそういう食べ方がでもできないですよねいただきますかどうぞ乾杯しますやっと乾杯できるじゃんめちゃくちゃ美味しいですねいただきますガイドを感じるわこれが南と北の合わせ技これはいけちゃうねたまんねー今日はいけちゃうわ、まあ、正直してやられた感めっちゃありますけど、うん、最高のシチュエーションですね、うんまあ、なんだかんだブーブー言ってたけどめっちゃ楽しかったからね、うん、そうこうしてる間に鉄板の方のジンギスが仕上がってんじゃないですかどうどう
そんな寒い外でバーベキューってさ、本州じゃないじゃん。ないっすね。なんか新鮮だよね。もういいか、早く座ってください。落ち着いてんな。これまた鉄板で焼くと違うんでしょ。お米で神様、神様、ありがとうございます。ありがとうございます。めっちゃ嬉しい。こんな米もらって喜ぶ、江戸時代以来ですよ。ここまでお米で喜ぶ。ありがてえ、ありがてえ、ありがてえ。オンザライト仏取り白米の仏取りいるかな。絶対いらんて。オンザライスしたい。じゃあ一応、はい、オンザライスさせて。これ食べて、こっちオンザライスさせて。こっちがいいですか。リッチーこだわりの白米、この写真いる？あ、いいですね。いいですね。オンザライス、あ、これたまんないですよ。どういうこと？めちゃくちゃうまい。なんだその期待外れみたいな。いや、めちゃくちゃうまい。期待外れってかいつも通りやな。うまい。マジで米最高。うわ、やっぱ。いただきます。悪い。うん、最高やないですか。拳突き上げバージョン。え、待って、やばくないこれ。めっちゃうまい、マジで。マジでやべえ、これ。やばいっすね。ハンバーグが焼き上がりました。牛でしょ。牛って書いてあった。すげえ、ハンバーグ。牛です。え、めっちゃすげえ。いいな。でもこういうやっぱシンプルなハンバーグがめっちゃうまいっしょ。あー、ごまうわ焼き目最高。焼き加減、デモさんがハンバーグ選手権ってずっと言ってる。ハンバーグ選手権。あ、ハンバーグ師匠って。でもあんま結構出さない。そうそうそう、手台にかかってますよ。いきますよ。いただきます。いただきますね。やばい、湯気やばい。ハンバーグすげえ。このハンバーグの味は初めてかもしれない。マジですか。豚かな。確かに。でもテラヤンの顔がいつもと違った。本気でしたね。新しい味がした。ち、空気入れて、北海道の空気入れて。機関車たけし、機関車たけし、機関車たけし、ターケシュ、ターケシュ。あー、なるほどなるほど。うん、教えて教えて。粗挽きペッパーがめっちゃふみドーンきて、カリカリ、外もカリカリだし、なんかね、ハンバーグちょっとなんだろう、表面的にはコロッケに近い感じだ。あー、ザクって感じ。もうザクだね。ハンバーグ。どのタイミングで入れてる。どのタイミングで入れてる。苦闘店のように純粋にハンバーグ楽しみたいのに。純粋に楽しんで、一回楽しんで。おい、この食感やば、最高ですね。メンチカツみたいな味もしつつ。味はメンチカツだ。でもなんか分かる、中ね。分かります。メンチカツの中。俺も頑張ったら作れるかもしれない、これ。お好みで。おいあー、うん、さては、チーズハンバーグですか。チーズハンバーグですか。はぁ、行った方がいいのか。えぐい、えぐい。ありがとうございます。これうわ、いい音してる。この音聞きながら、音関係ない。音関係ないよね。わぁ、うまい。でもさ、ちょっと、いや、ちょっとでも衝撃的すぎてました。音を楽しみながらってやべえや。おかんが飛び、うわーすげえ。マジ手慣れすぎ。うわー、やばい。何バーグ、何バーグ。チーズバーグ。めっちゃ面白い。ちょっといただきます。
やば、めっちゃうまい、やば、最高です。なんで泣いてんの、この人。うまっ。クックパッド俳優。分かってた、チーズ絡めたら、うん、こうなることは分かった、うん、でもこれはダメでしょ。しのぶさんいるの。桜井しのぶさんこれダメだよね。やばい、やっぱバチョッとマジで、こうなること分かってました。しのぶ兄さん2。でもこれはダメだよね。もうパワハラだよね。パワハラじゃないし。全然パワハラじゃない。澄み切った北海道の夜空の下でジンギスカンパーティー、最高の体験ができました。マジで美味しい。てかやばくないですかこれ、うん、これやばいね。すごいよ。マジでやばい。じゃあ、丸やりましょうか。次回、大倉山ジャンプ競技場へ。俺が手握っててあげる。大読みだ。リフトって長いよね。リフト長い。ねえねえ、あきらくん。なんだい。すく、すくって。舞台のイメージを膨らませます。お楽しみに。東北全県。今回のために制覇しましょう。え、今回で。やばいな。やっと理解したよ、この旅の過酷さ。ここをどれだけ自分たちの快楽に変えるか。雨がじゃんじゃん降りました。こんな奇跡ないかな。なくなったじゃないか。帰りたい。なんでこれやろうと思ったんですか。どのぐらいにされてるかって知りたい。来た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 、秋田入ります。ライスマンたけしのーおかわりちょうだい。何これ。確かに直樹はこれ選ばないだろうなっていうのは分かった。ありますか。うん、俺たこ焼きさそう。バレンタインデー、バレンタインデー、秋田に。ああ、ちょっと母ちゃん飯まだ。山形駅の前で人待ってる。俺らの旅はどこへ行くの。ああ、お腹減った。え、お腹が減った。じゃああそこに行こう。あそこ、こっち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 。お腹が空いたらたこ焼きテラさん。テラさん、おいしいよ。あっつあつでとってもジューシー。テラさんのたこ焼きは名古屋スタイルの醤油味。一口食べればみんながハッピー。おいしい。